おかげよ、サンラク。ありがとう。思えば長く大変な旅だった。ああ、この時を待ち望んだよ、フェアリア。お前も邪神と共に沈んどけ。ディスプレイを使用するゲームがレトロと言われ、フルダイブ型 VR ゲームが主流となった現在、わずかな対策の下に向上した映像技術に対し、システム面が追いついていない混沌としたゲームが数多くリリースされている。いわゆるクソゲーと呼ばれる者たちである。通常であれば忌み嫌われるはずのこれらクソゲーを危機として求める者たち、すなわち変態がいる。噂にたがわないとんでもないクソゲーだったな。他でもない彼、傷止め楽郎もそのうちの一人。はあ、解放感がやばい。刑期を終えた受刑者の気持ちがわかるな。さて、次はどのクソゲーをやろうか。クソゲーハンター、その人である。おはよう。っていねえわな。母さん、蝶が一匹脱走してたよ。あらら、大変。ありがとう。行ってきます。俺明後日からハワイ。お前は？マカリ。変じゃん。それもいいな。あの、ヒズトメ君、今何をやっているんですか？じゃなくて、今何のゲームをやってるんですか？本当に？実は私も。よし。ヒズ。おっす、ラクロ。いい。またゲームで徹夜か？それがさ、聞いてくれよ。これが本当にひどくてさ。マジクソ。
将軍様だ。明日から夏休みか。また売れそうだね。いらっしゃい。あら、レイちゃん。こんにちは。練習帰り？はい。残念、今日も彼は来てないんだ。いえ、私はただゲームを見に。今更ごまかさなくてもいいでしょう。いや、いいね、恋する乙女。マナさん。彼は今特大のクソゲーに挑戦中だから、ここ最近顔出してこないんだよね。特大の？今回の相手はあのフェアクソだからね。もう少し時間かかるかも。ああ、フェアリアクロニクルオンライン、姉に聞いたことがあります。すごく大変なゲームだって。もはや伝説のクソゲーだよ。味方 AI がポンコツだとか、敵が理不尽な挙動で攻撃してくるとか、その他バグだのなんだの盛りだくさん。よほどのプレイスキルがないと最初のボスすら倒せず、 VR 機器を投げつけるプレイヤーが続出したらしいよ。それに聞いた話だと、ラスボスとは海パンと覆面で戦うんだってさ。何ですかそれ。さあ、なんか効率がいいとかそんなんだったかな。で、レイちゃんは順調？はい、それなんですが、私なんか良さげなクソゲーありません？おう、久しぶり、ひずとめくん。あれ、いなくなっちゃった。え？ああ、なんでもないよ。まさかもうフェアクソクリアしたの？当然やってやりましたよ。どうだった？最高にクソでした。そりゃよかった。何がクソって広いんですよ。フェアリアって名前なんですけど、本当に腹が立つやつで、旅先のトラブルはほとんどこいつが原因なのに、さらにことを荒立てて村人や仲間をよく死なせちゃうんすよ。えっ、わー、大変、引いちゃった。何してんだお前。それでどんな落とし前つけるのかと思ったら、己自身、やつさえいなければこんなことには。なんだかんだ全部ラスボスのせいにするんですよ。関係ねえから、激怒はお前だろうが。行き先々で同じようなことが起こるんで、ムカついてちょっと小突いたら怒ったわ。もう一歩も動かないから。ストーリー進行拒否。オートセーブだから戻せねえし、機嫌直すのに3時間かかるし、他にもあれやこれやそれやで、なあ、思い出したら腹立ってきた。それでよく最後までやる気になるわ。そこなんですよ。実はラスボス撃破からエンドロールが始まるまでの3分間だけはイベント扱いなせいか、フェアリアをノーリスクでタコ殴りにできるんです。皮肉にもフェアリアにイラつけばイラつくほど、その報酬の3分間のために最後までやめられないという地獄。でもあの瞬間はそう、全てが浄化されるというか、生まれてきた意味を感じましたよね。楽しそうで何より。いやー、でもさすがにフェアクソが極まりすぎてて、次が何も思いつかないんですよ。はあ、うん、だったらたまにはクソゲー以外もやってみたら。クソゲー以外？いいものをいいと思えるのは悪いものも知っているから、逆もまたしかり。登録者数3000万人オーバーのフルダイブ型 VR ゲーム、シャングリラフロンティア。たまには大衆向けに触れてみるのも一興かもよね。クソゲーの対局、文句なしの神ゲーシャングリラフロンティア、通称シャンフロ。去年の春に発売され、最も多くの人が同時にプレイしたゲームとしてギネスブックの世界記録に認定。世界設定は
もともと宇宙を旅する移民船団がなんだかんだあって新人類を残し滅亡。プレイヤーたちはその数千年後、中世並みの文明レベルの世界を舞台に自由に生きていくこととなるか。 SF 要素を無理なく持ち込める世界観だな。アンチが逆にいいところを必死に探すレベルのフェアクソと違って、わずかなアンチが数万倍のファンに押し流されるレベルの高評価。ユートピアエンターテインメントソフトウェア、通称 UES、 フルダイブ型 VR ゲームのシステムを開発した天才プログラマー作りつくよが創設したソフトウェア開発とハードウェア、インターネットサービスの大手である。 UES が自ら手掛けたシャンフロの出来が悪いわけなんてないよな。クソゲー以外をプレイするなんていつ以来だろう。ログインできたんだよな。まずは職業から決めていくか。おいおい、すげえな。どれだけ種類あるんだよ。使い勝手が良さそうだから二刀流の傭兵にするか。次は出身と。防御が上がりづらいが幸運補正が入るさまようもの。このゲーム幸運でクリティカルやドロップ運が変わるらしいからこれだな。お次はキャラメイク。おお、人種も体格も選べる。アクセサリーまで最初からあるのか。おおおおおお、ダメだ。何も選ぶ余地がなかったクソゲーに毒されているから、いちいち感動してしまう。よっしゃ、久々に気合い入れてキャラメイクするか。ラクローの名誉のためにも少し説明をしておこう。彼は決して変態ファッションが趣味なわけではない。彼のプレイスタイルは防具よりも先にいい武器を揃えるというものである。それにはもちろん金が必要だが、シャンフロではなんと初期装備をキャラメイク時に売ることが可能なのだ。しかも結構な金になる。顔を隠せるのはこの覆面だけか。さすがにメジャーなゲームで素顔さらして半裸プレイはなかなか辛いものがあるからな。結果こうなるのは必然である。プレイヤーネームはサンラクト。ちなみにラクローはどんなゲームでも名前は統一する派である。リンクを開始します。安定した場所で横になってください。よし、全て完了。ああ、プロローグか。スキップスキップ。さあ、神ゲーの力見せてもらおうじゃないか。すごい、ほとんどリアルと同じように動けるぞ。走れる、掴める、登れる。フェアクソはなんかぎこちない感あったけど、で、比べるのも失礼か。おお、広い。
ッシャンフロの世界。で、ここはどこなんだ。普通こういうゲームって初心者用のチュートリアルの街からスタートするもんじゃないのか。三楽は知らなかったが、出身をさまようもので開始したとき、開始位置がビギナー用エリアのどこかにランダム設定されることになっている。初期持ちの地図は随分と簡易的だな。ここは長寮ばっこの森で、東に最初の町ファステイアか。あれか。よし、適当に探索しながら向かってみるか。ちゃんと着地できる。いや、当たり前のことなんだろうけど、実際プレイすると感動だ。耐久力3、半裸だから紙装甲は仕方ないとして、ラック、幸運がどれだけ恩恵があるのかだよな。スタート直後にいきなりかよ。ゴブリンか。それじゃあ戦闘がどんなのか試してみるか。一撃か。まあ序盤の雑魚的だしな。お、レベルアップ。二刀流対応だから使えそうだけど、耐久がすでに半分切ってるからあんまり長持ちしそうもないな。モンスターの弱点にモーション、ドロップアイテム、覚えるものがたくさんだ。この感覚はクソゲーも神ゲーも分け隔てなく来るんだな。新しい世界に飛び込んだ時のこの高揚感はリアルじゃめったに得られないものだ。さあ、エンジョイを忘れずにやっていこうか。そんなもんかよ神ゲー。しつこく首ばっか狙ってきやがって、さすがに見切れるぞ。ん、経験値すごい、結構強いやつだったんか。武器ドロップはなしか。欲しいなあ、の包丁絶対強いだろう。ん、条件達成、行動がスキル習得に影響するのか。そういやスキルもまだ使ってなかったな。確かによくできたゲームだ。回避受け流しは自前のプレイヤースキルで補えるか、レベル差があっても十分戦える。こうなるといろんな戦い方を試したくなってくるな。っていうか、ここまでバグらずにプレイできてるってすごくないか。なになに、何も見えないんですけど。お、裏世界賢者。なんでこれ、当たんねえぞ。いいじゃん、さすがは神ゲー。正直バグのないゲームを今さら楽しめるかって思ってたけど、なかなかどうして楽しめるな。神ゲーの名は伊達じゃないってか。よし、まずはあの強そうなウサギの包丁をゲットするぜ。どこだウサギ。Thank you.
ル微妙だな。大振りで隙がでかすぎる。お、やっと上がったか。早速ステータスにポイントを割り振ってっと。つーか、あのボーパルバニーとかいうウサギ、出現率悪すぎ。レアエネミーだったんだな。おかげで包丁2本揃えるのにえらい時間かかったぞ。50回くらい倒して体感ドロップ率 5% ってところか。めっちゃ貴重だなこれ。傭兵の装陣に比べて性能いいし、大事に使わなきゃ。新しいスキルもいくつか覚えたけど、使えそうなのはスクーピアスくらいか。他のはないよりマシ程度だな。てか、もうここら辺のモンスターじゃ雑魚すぎてレベルも上がりづらいし、さっさと先に進もう。最初の町から随分遠くに来ちゃったな。むしろこっからじゃ2つ目の町セカンディルの方が近いな。セカンディルにはこの先にある渓谷の橋を渡るのか。なるほど。おお前を倒さないと渡らせてくれないってわけだ。いいね、ようやく手応えありそうなのが出てきた。マルチ推奨ボスをソロでか。言っても大衆が認めたシャンフルならふざけたバグ攻撃なんてしてこないだろ。蛇型のモンスターの攻撃手段は巻きつく噛みつく尻尾丸飲み解く。そんなところか。この思う通り動くアバターなら神装甲でもいけるはず。楽しませてくれよシャンフルー。ご紹介します。それではどうぞ。怒ったわ。もう一歩も動かないから。お
ラブルの原因全部お前だし、戦うのお前じゃなくて俺だろうが！